おはようございます。私の名前はフォー。あなた方アウターとオービタルとの接続役、正確にはオペレーターです。先ほど神経接続端子の移植手術が完了しました。それに伴いオーバルリンクでのあなたの生体データが更新、オービタルへ登録されます。こちらがオービタルからあなたへ貸与されるアーセナルです。傭兵登録のため適正検査を行います。中央端末からオーダーを受注し、準備終了後出撃してください。
アーセナル起動シーケンス開始。データリンクテスト正常。ジェネレータープール正常。エネルギーリミッター解除。電磁倉庫を稼働中。正常値で稼働中。武器安全装置解除。すべて正常に稼働中。起動します。これよりあなたのアウター適性確認テストを開始します。これは実践ですが、力を抜いてください。これで落とされる人はまずいません。本テストにはベテランの傭兵2名が立ち会い人として随伴します。ウエストセブンのリーパーが適性テストの立ち会い人として同行させてもらう。私はパンツァークラウンのクイーン。よろしくね。適性確認テストの立ち会い人は実績のある傭兵から無作為で選ばれます。テストに際して不正がなかったかを監視し、またあなたの生命に危険が及んだ場合は彼らが対処します。ポーの言う通りよ。もし危なくなったら助けをこいなさい。ま、この程度で死にかけるようじゃテストは不合格だろうけど。あなた方アウターの命はこのオーバル、ひいては世界のための貴重な消耗品です。もっともあなたが達成するであろう利益よりアーセナルを壊す確率の方が高いとみなされれば、その限りではありませんか。理屈は結構よ。さっさと始めましょう。ポーの言った通り、このテストで落とされる人は滅多にないわ。難しいことは何もない。ただアウターの感覚に従えばいい。迷った時は自分の命を優先しよう。それでは適性確認テストを開始します。それではレーダーを確認してください。青いラインを越えればテストが開始されます。指示に従い指定された座標まで移動してください。開始座標へ到達。待機状態を確認しました。これより適性検査を開始します。それでは次のテストへ移ります。模擬戦闘シーケンスを展開中。これより敵 AI を破壊してください。敵からの攻撃を受けると VT ゲージが減少します。 VT ゲージはアーセナルの耐久値を表しており、ゲージがゼロになった場合適性確認テストを強制中断します。モニタの中央サイトに敵を収めるとロックオンできます。ロックオンが完了したら攻撃してください。細かい核鑑定は全て OS 側で行われます。敵の攻撃を避けるにはブーストを使用してください。攻撃をかわし、また敵に急接近することができます。任務遂行時間内に達成してください。
目標の敵 AI をレーダーに捉えました。直ちに破壊してください。検査の結果はすぐに通達されるはずよ。それじゃ、また戦場で会いましょう。適正確認テストを終了しました。結果は合格です。おめでとう。あなたに対してアーセナルのリンクキーが補給されました。またオービタルおよび各ネーションに傭兵として登録されます。今後は発注されるオーダーをこなし、世界の平和に貢献してください。お疲れ様でした。